ケアマネージャー、この廃止論をね、取り上げていきたいと思います。結論からいきましょうか。居宅のケアマネ、つまり在宅生活をしている人へのケアマネについてはなくなることはないと思います。聞いたことあります？ケアマネ、そのうちなくなるよっていう話。いずれ AI に取って代わられるっていうね、そういう話があったりします。廃止論の根拠っていうのは、実際に日常生活に必要なサービスを提供する立場にケアマネがないってことですね。ケアマネはケアプランを作って、そのサービスの手配をしていると。ケアプランの作成については誰でもできる。なので、コンピュータなり AI なりが発達してくれば、利用者の状態やその他データを入れることによって、おのずとね、必要と考えられるサービスが弾き出されて、それを文章化できる。つまり、ケアプランは自動で作れるようになって、それに基づいての実質のサービスを受けられるようになるだろうっていうね、そういう感じの内容が主でしたね。ケアマネージャーには、介護保険の要としての役割が求められている、期待されている。